はい、こんにちは。こんにちは。ひとりさんの独り言です。はい。ですね、今日はですね、プロは大変に決まってると、こういう話をします。はい。このことを覚えておくと非常にね、仕事が楽です。はい。簡単です。すべてうまくいきます。ですね、膝腰ですね。回復反応出るんですよ。で、回復反応のこと聞かれると、答えられない人、この中になんでそういう成分が、どの成分がそういうふうにするんですか。この中には、痛くなる成分、眠くなる成分入ってません。あなたの体に溜まってた毒素がそうさせるんです。もしその成分で何かになるなら全部おかしくなるんです。でこの説明しなきゃいけないんですね。でプロは大変に決まってるという話とどうつながるんですかというと、人を納得させるって大変なんです。で大変だからプロなんです。わかりますか。お金もらうってのは大変に決まってるんです。血液型占いっていうのがあるんです。血液型占いがなぜ流行るかっていうと、あれ4つなんです。わかります、はい、それでプロとは8つからなんです。8からなんです。なぜかっていうと、8個以下のものは暗記できて誰でもできるんです。だから血液型占いっていくら流行ってるからってね、血液型占い私詳しいのってそれで食っていけますかって食っていけないんですよね。八卦っていうのは8つあるんですよ。8つからはプロの心構えがないとできないんですよね。8っていうのはいっぱいって意味なんですよ。奥8ってこう広がってくるでしょ、はい、たかだか八卦だと思って入ってても奥がどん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 広がって大変なんですよ、ね。八百屋さんだって800種類あるって言うんですよ。8っていうのは大変な数字多いって意味なんですね。だから回復反応のことだってそうですよ。やってきゃ大変なんですよ。何でも大変。ボクシングだって何だってご飯食べるっていうのは大変なんです。でプロとは大変なものなんだ。自分はサラリーマンでお金もらうんだったらサラリーマンで生きていくって大変なんです。それでプロにならずにプロじゃなくても食えちゃった時代をバブルって言うんです。本当は不動産屋さんだって土地買ってお金儲けて大変なんですよ。それが不動産屋でもない八百屋のおじさんだとかね、サラリーマンなんじゃこの土地買ってたら3倍になったとか、そんな時代がバブルなんです。で今はどういう時代ですかって言った時、はい、プロしか食えないんです。サラリーマンとしてのプロね、八百屋さんなら八百屋としての本当のプロね、薬屋さんなら薬屋としてのプロ。大変なんですじゃないんです。いかにもうちの仕事が大変なように思われるかもわかんないけど、仕事とは全部大変なんです。でそんなことは当たり前なんですよ。わかりますか。魚だって大変なんですよ。食われちゃうかわかんないんですからね、なんだって大変なんですよ。最近テレビで野生のなんとかとか見てると大変なんですよ。虎に食われるやつもいたり、虎だって餌取れなくて飢え死にするやつがいたりするんですよ。何でも生きていくって大変なんですよ。その中で私はこの仕事のプロでありますって言って旗を挙げた人がそのぐらいの説明できなきゃいけないんですよ。だからもちろんうちのものを説明しても嫌だっつって買わない人もいます。いいんですよ。プロっていうのはそういうのを加味してるんです。100やったら100うまくいくんじゃないんですよ。100やっても3つしかうまくいかないこともある。7つしかうまくいかないこともある。怒られることもある。喜ばれることもある。それでも淡々としてやり続けるんですよ。ちょっと何かあったから嫌になっちゃった。ちょっと何かあったら嫌になっちゃった。バブルの時の商人ならそれでも通るんですよ。ね、もう一回バブルに戻してくれって戻りませんよ。ね、神が言うんですけど、不況こそは商人を鍛える。だから時々この不況を耐えて生き残った人がまた好景気になってわーっと伸びるんです。でわーっと伸びるとそれに伴ってわーっと出てくるやつがいるんですよ。でもこれがまたバブルみたいなのが終わって不景気になった時にそういう人たちっていうのは落っこってくんですよ。
もとプロっていうのは大変なもんなんです。ね。社長の息子さんで、ね。もう本当にこう、六大学の一番いいとこ出てる。ね。銀行にも信用がある。社員も優秀である。ね。英語も喋れる。お仲間、ブレーンもいっぱいいる。でも会社は潰れたって言うんですよ。ね。そんなものじゃダメなんですよ。本当に大変なものなんです。ボクシングと同じなんです。親が世界チャンピオンでも、ね、子供が世界チャンピオンになれますかっつって、うっかり舞台に上げると、袋叩きに遭うんです。この前テレビで高田屋貨幣のやってたんだけど、母親の方は息子を後取りに後取りに言ってるんですよ。親父の方は、お前にはそんな器量はない。後なんか取れないって。なぜかっていうと、厳しさを知ってるんですよ、親父は。海の荒海越えてきた人間なんですよ。そうすると、こんなに部下がいるんだから、ね、社員がこんだけいるんだから息子でも大丈夫だ。ダメなんです。荒海越えた親父だからついてきたんですよ。ね、それを息子だからって、太平の世のバカ殿様じゃないんだよ。商いってそんなに簡単なもんじゃないんです。ね、商いは常に戦国時代なんです。いつも戦国時代なんですよ。その戦国時代勝ち抜いていくんです。説明が大変なんです。難しいんです。難しいから食っていくんですよ。ね。近江商人が、ね、そこやって坂があって、坂の上、天秤棒を担いでいくの。よそはあそこはもう坂がひどいから、あそこだけは行きたくないって。だから坂があるから嫌だ嫌だって言うんだけど、近江商人は、この坂がありがたい。この坂があるから他のやつは売りに来ないんだ。だからこの坂のおかげで俺は生きていけるんだって捉え方なんですよ。どっちで捉えるかなんです。ね。楽なんかできないんです。で、そういう時代なんです。これから何十年ってこういう時代が続くんです。で、ここで生き残った人たちがまたわーっと話し開くんです。で、話し開けば、ついでに偽物も出てくるんですよ。でも偽物ばっかしははびこらせないんです。また潰れるんですよ。だから今生き残らなきゃならないんです。ね。たった4つぐらいの血液型占い詳しいんですって食ってくる時代じゃないんです。がっつり八卦なんです。8という字見てください。本当にね、奥広いんですよ。突っ込みは突っ込むほど広がってくるんです。で、本当に突っ込んでった人が何言うかっていうと、60になって80になって90になって人間国宝をもらったような人がまだまだです。まだまだ奥が深くてとても行き当たらないんです。未完成の魅力なんです。完成しました。日本人はすぐ完成させる。ほら完成した。ほらお客さん来てください。ディズニーランドは違いますよ。ディズニーランドっていつも未完成なんですよ。いつもどっか工事してるんですよ。完成したって言わないんですよ。だから魅力があるんですよ。この人間はまだまだ伸びるな。もういいって言わないんですよ。だからお店やってても、まだこう直したりこう直したりね、紙貼ったり。ね、まだまだもっといけんじゃないか。未完成の魅力なんですよ。私はこれで完成しました。じゃあこれ以上伸びねえんだからもう飽きたよって。どんなもんだって飽きるんですよ。わかります？ディズニーはそのこと知ってるんですよ。ね、だから日本で一番客来てんのに、まだこっちの方こうやってタカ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 直してんですよ。ね？人間国宝をもらったような人が、まだまだですって言うんですよ。ね？ところが人間国宝をいただけないような人間に限って、もういいですって言うんですよ。このぐらいで十分です。あんた十分でも、客は十分だと思ってません。わかりますか？私たちは永久に未完成なんです。だからまだまだ行くんです。で、行くしかないんです。ということです。どうもご苦労様です。ありがとうございました。ついてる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 つい
いてるつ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 いてる